COB シウバさんインスタでテイラー批判。海外サッカーメディア SPOR とビブルがプレミアの審判ドルールに対する疑問を投げかける投稿。それに対するティアゴシルバのリプがこちら。アンソニー・テイラーの最大の嫌悪者。彼の心はチェルシーにある。チェルシーでプレイしたことがある人なら誰でもテイラーの行動を知っているだろう。彼が恋しいのは明らかだ。主な問題は審判の一貫性のなさだ。今回はペナルティを与えなかったが、1ヶ月後にはランダムな試合で同じ状況でペナルティを与えるだろう。控えめに言ってもイライラする。チェルシーの場合は常にルールが曲げられる。ああ、ティアゴのような選手は変えがたい。彼の冷静さ、精神性、そして素晴らしい人格は、あと5歳若ければよかったのにと思う。ティアゴシウバ最高だわ。今は何を言ってもいいからね。アンソニー・テイラーってだけで全てが誤信に思ってしまうし、なんかイラつくのおもろい。チェルシーのコバチッチだったらハンドだったんだろうな。ティアゴ・テイラーのこと嫌いすぎてくさ。